えば人類皆兄弟そんな場所が増えてるこんな時代裏表つなげる緑の世代主題をくれバビロンボンバイバイあの日僕聞きながら愛とバイブスでファイマイどんな問題もドンマイマイテライハガリのサガリの周りのコマゲファラミのガラミのごちゃ混ぜユニティ白黒赤黄色まとめて赤目ファラミの遊ぼうよごちゃ混ぜ光も悲しみも奇跡を待つだけじゃギャンボ光も喜びもその手で感じなきゃファンも待せるだけじゃ冷めてゆくだけ追いだきでぶっ飛んでけあやかしもののけ